こんにちは。ナビゲーターの東條朝香です。2019年も押し迫った12月20日、日本政府は令和2年度の予算案を閣議において決定し、防衛費中に初めて次期 F3 戦闘機の予算を具体的に示したことが明らかになった。防衛費総額では前年比 1.1% 増である5兆3133億円となったが、その中で次期 F3 戦闘機の直接の設計費用として111億円という具体的な金額が計上されたというものだ。さらにこの設計費用111億円に加えて、日本が主導する戦闘機用のシステム構築を睨んだ費用と合計すると280億円という金額の予算が付与された形となった。次期F3 戦闘機は防衛省の定義では、将来のネットワーク環境下においての戦闘の中核を担い得る戦闘機であり、これを国際協力も視野に入れて開発するとされている。今回はこの戦闘機とその運用システム全体を日本主導で行うことの初期的な設計への着手が謳われており、その費用として前述の111億円が拠出されるというものだ。また関連費用として同時に予算化された76億円は、戦闘機の行う作戦や任務遂行能力の元となる日本独自のミッションシステムのインテグレーション技術研究へ充当するとしている。この予算化によって、かつての先進技術実証機 X2 通称新進で研究された国産のステルス戦闘機開発が本格的に始動したものということができるだろう。新進に搭載されていたのは IHI 社製の XF5 という機関部だったが、これをベースにその3倍以上の推進力を発テルする XF9 がすでに完成しており、機関部については順調だと言える。 F3 戦闘機は現在の最新鋭機である F35A ステルス戦闘機などが第5世代戦闘機と呼ばれていることに対し、次代となる第6世代戦闘機に分類される存在と目されている。しかし、未だ第6世代戦闘機が備えるべき確固たる定義は曖昧である中、各方面の兵器でも喧伝されている遠隔操作形式、つまり無人化も F3 戦闘機は視野に入れたものとなっている。ただし、無人化といっても、即無人戦闘機を意味するものではなく、有人機を遠隔操作で支援する機体が想定されており、そのための技術研究に1億円の予算が付けられた格好だ。すでに F15J 戦闘機を母機とし、その主翼に喧嘩して運用する多用途小型無人機の開発は、進められてきたので、この開発を発展、進化させる方向性と言えるものだろう。そして、機体の性能に最大の影響を与えると考えられる電子機器分野では、新たなアクティブ電子操作アレイ式レーダーの開発も進められている。このレーダーは、半導体素子に高出力の窒化ガリウムを使用。これは F2 戦闘機やイージス護衛艦、陸上型のイージス・アショアのレーダーにも採用されている。最新鋭の技術だ。素子に用いられた窒素ガリウムは、その高出力差から敵を索敵探知する距離が極めて広範囲と伝えられており、
現行の F2 戦闘機を使用した実証実験で高い性能が確認されたという。個別の機体ごとのこうしたレーダーやセンサーによって感知された情報を統合化し共有することで兵器システムを構成するが、これを実現するためにはソフトウェアの開発も急務だ。また、兵装という面でも課題となる部分は多く、ステルス性を保持するために機体内にそれらを収納する。ウェポンウェイの技術などもどのように対処するのか注目の部分と言える。加えて、一度は開発が完了したものの、仮想敵たる中国軍のミサイルの長射程化に対応するために配備をされずに、再開発を余儀なくされた SAM-3 ミサイルも不安材料として残っている。こうした点から、日本の F3 戦闘機の開発に疑義を唱える声が漏れ聞こえているのもまた事実であり、今や自国単独での戦闘機の開発は厳しいとする指摘がなされている。これは1990年代以後に単独での戦闘機開発を行った国は、アメリカ以外ではロシアやフランス、スウェーデンなどに限られ、今後、これに中国が加わるのみだろうとの指摘だ。また、第5世代戦闘機からの必須要件である機体のステルス性に関しても、対する赤外線探知などのレーダー技術の進歩で無効化され、その優位性を消失するとも言われている。そもそも先に挙げたような無人機が、戦場の空の多数を占めることになれば、多少撃墜されたところで痛手とはならず、数を投入すれば良いとさえ指摘する声もある。さらには無人機ですらなく、自律的に目標を捕捉して撃破する巡航ミサイルの射程距離が大幅に伸びれば、それこそが戦力の全てになり得るとする考えすら浮上している。こうした状況下、EU からの離脱を決めたイギリスは、新型戦闘機のテンペスト計画の推進を実施しており、ここに日本も参加を促す動きも見せている。フランスとドイツも同じように新型戦闘機の共同開発を進めており、日本だけでなくヨーロッパ各国でも第6世代戦闘機の開発への模索が続くものと言えるだろう。ソフトウェア開発は、日本各社でタッグを組んで総力戦での開発が大事になる。総力戦が大切になるのではと、第6世代の戦闘機って考えると、やはり思いつくのは、ステルス戦闘機は当然、それも、もっと高度なステルス性が必要になる。また、戦闘機の速さもマッハ5とまではいかないが、マッハ3は必要になってくるのでは、F35 ステルス戦闘機がマッハ 1.6 だから、これよりは速くて操作しやすい。自動操縦なども取り入れる。はたまた、無人戦闘機などの開発も同時に行い。F3 ステルス戦闘機の幅を広げる。無人機は小型でさらに格安でできるものを開発する。F15 など後方支援機体を操作するなど、一瞬のミサイル発射タイミングをデータリンクできる機能などを挙げればキリがない。米国の悩みの種、アリスシステムを日本でも本格的に開発、実用化する方が在庫や、整備など運用の面でもスムーズにいく。なんせ、日本は少子化の時代だからだ。
新進プラス現代の画期的技術を詰め込む。世界最先端のステルス戦闘機が出来上がる。やはり、エンジンは双発がいいだろうし。もう一つ言えば、ストーブル戦闘機も必要となる。これは、最短離陸距離が160メートルのストーブル戦闘機を開発する。着陸は、ホバリングできる垂直着陸ができれば最高。最強の自衛隊へ。F3 ステルス戦闘機の開発はこれから進むのだが、どこまで戦闘機開発が現在進んでいるのかは、未知となる。もうすでにできているのかもしれない。